今年で63回目を迎える博多どんたく港祭りが今日開幕しました。祭りの起源とされる博多松林の行列を先頭にどんたく隊のパフォーマンスが街を彩りました。主催者によりますと、今日と明日の2日間で合わせて200万人の人出を見込んでいるということです。